お疲れ様でございます。林と申します。本日もご視聴ありがとうございます。久々に食リポ動画を投稿させていただきます。いや、忙しいは理由にしちゃいけないんでございますが、なかなかこの食リポ動画が上げられてございませんでした。今日行かせていただいたお店はですね、お隣鴨川市でございます。なんとフレンチ専門店だったお店さんがラーメン一本に絞って業態チェンジされ、リニューアルオープンしたということでございまして、行ってまいりました。そのお店さんの名前は知る人ぞ知ります、毛の日さんでございます。口コミがかなり高いんでございまして、国道からですね、海の方に向かいまして、細い路地をクーッと入っていったところ、ちょっと分かりづらいところにあるんですが、絶対に行かなければいけないお店さんがそこにはありました。濃厚煮干しラーメン、小細工は一切ございません。絶品でした。早速ご覧ください。どうぞ。さあ、千葉県鴨川市にやってまいりました。今回お邪魔する毛の日さんは住宅街の中にございます。こちらが駐車場。入り口はフレンチの名残が残っております。早速店内にお邪魔いたします。さあ見てください。ラーメン屋さんとはとても思えない清潔でおしゃれな店内。テーブル席とカウンター、とてもいいサイズ感。メニューはシンプルです。やはりオーソドックスに行きますか。さあ来ました。こちらが毛の日さんの濃厚煮干しラーメン900円。器も美しい。早速スープから。ドロドロです。超濃厚、絶対うまいぞこれ。いや濃厚、スープを飲むというより食べているイメージ。麺はいかがでしょうか。結構固め、いい感じ。そういえばメニューの隅に書いてありましたね、デフォルトは固めです。絶妙な茹で具合。肩ロースのチャーシューいきます。もう見た目がうまいですもんね。絶対うまいに決まってる。うまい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 。早くも終盤戦。このスープの辛みやばいでしょう。言わせてください、うますぎ献身。もう飲み込んじゃおう。さあというわけで行ってまいりました、毛の日さんでございました。いやうまかった。もう煮干しと豚骨とビタッと合わさって、すすった瞬間に両方広がるんですよね。もう煮干しも豚骨もうわっと広がりまして、で、あのドロドロのスープ見ました。あそこまでね、濃度の高いスープってことは相当原材料を使ってます。骨をとにかくケチっていないのがわかります。そして仕事が丁寧、見た目はもちろん美しいんでございますがですね、この繊細な味わい、あの味はですね、
なかなか昨日今日出せる味じゃございませんね。丹麗の方は鶏ガラスープとおっしゃっていました。そちらも食べてみたい。改めて言わせてください、うますぎ謙信でございました。オープンは11時からなんでございますが、スープがなくなり次第終了ということでございますので、お早めのご来店をお勧めいたします。南房総地区に遊びに来られる際は鴨川にございますけのひさん、絶対におすすめです。本日もご視聴ありがとうございました。